はい、どうぞ。ありがとうございます。これで今日の現在地が。現在地が、はい、入っております。素晴らしい。はい。じゃあまたこれどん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 積んでこう、この時のこの時のいつだっけみたいな、はいはい、いつだっけ行きますね。はい。あ、違う僕。あ、そうなんですよ。はい、はい。一応ここで、はい、音を取ってるので。はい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 、はい、で会場に着いたら、はい、騒音レベルが高すぎてずっと喋る。だからあのちょっとコードいじって。はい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 。敷地を動的にできる仕組みは作ってないので、ハードコーディングで敷地変えたっていう。ダイナミックレンジ的には足りるんですか？まあ、これぐらいの全然大丈夫ですね、このくらいの騒音なんで、はい、まだまだ余裕がある。あ、なるほど。そう、なんでちょっとあの話の種にと思って。はいはいはい。ライブラリも使われてます。 HX7E さんあれの、あのなんかね、M5 かなんかが使ってる HX711 のライブラリーがなんかバグってるんですよ、確か。あ、でそれでスパイクが出るあった気がするんですよ。いや、あれね、秋月のでも同じように出るので、はいはい、多分センサーのせいだと。あ、本当ですか。はい。で、ああいう単発でスパイクが出るやつは、あのメジアンフィルターっていうのを使うのが鉄板で、あの中央値ですか、ある期間を取ったときに、なんかその大きい順に並べてって、真ん中の値を取るんですよ。そうすると、なんか時々スパイクして、大きくなったり、小さくなったりしたやつは、隅っこの方に追いやられて、まあまあよく。あれ出てくる値が真ん中に来るので、はいはいはい、そういうスパイク系のノイズが綺麗に消えるっていう。あ、メジャーフィルター。これで、はい、でも何回ぐらい計測して、それの中で撮ってたのこれで。何回だったか忘れたんですけど、まあちょっとそんなに何回かサンプリングして、はい、でそれでその中でそのメジャーフィルターをかけた結果を出してる。メジャーフィルターを覚えました。はい。これはやってみます。はいはい、はい、アルゴリズムが簡単なんで、はい、はい、よっしゃ、勉強になった、ありがとうございます。